5000電車が参りますって。さっきの試験だったんですって。なんか珍しいの。なんか珍しいの。これこそまさに救急車。電車が参ります決めたいな。止めてなんぼ。こっち向こう。あれだ。急に下ネタぶち込んできた。お、電が来ます。取れた。俺キャップ打ちっぱなし。モンスター出てきそう。いや、出しちゃダメ。止めてなんもだ。止めてなんぼ。優勝。うわー、この角度すごいですね。この角度よくわかりますこれ。うわー、これすごいな。あ、じゃあやっぱ投げ止めでこれ落としてたんだ。トランスポート。2時14分で電車が参りますってなかなかない。確かに。あれ？あ、帰ったかと思った。あ。子供は帰ろうね。保護者がいるから。いつの間にか用語がに待ってた。電が参ります。電が参りますは嬉しい。嬉しみが深すぎて。やめて。何になっちゃった。何になっちゃった。やめておくわ。2時半ぐらいだったらまだ行く。多分4時ぐらいから。ちゃんと帰ってくる。モンスターはいらない。てかこれすっげえわかりやすいや、本当に。これすっげえわかりやすい。この辺りで見てますから。帰るんじゃねえかな。友達ん家に行ってる。サッカーのハンドボールで。
また風紀になる？また試験ですか？試験です。ここから天才なのは、これ俺の横のこと。あ、マジで？冗談なの？分かってんだ。マジで。ガチでやばいから。確かに。まずこれさばける。点とか取んないですか？取らないですよ。点取ったら面白いのに。この箱の中身開いてるでしょ。雪の時が始まって珍しいから。あれ珍しいの？あれ珍しい。ちょっと待ってもらっていい？やっとなった。あ、オッケー。あ、オッケーです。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 いい感じだね。お、さっきそれあ、面白かった。うわー、ピンボケしてる。出てないっすね。ないよね。ないね。電参りますないっす。ないね。これが両方になってる。あ、本当だ。2番はない。2番さっきから出してるけど。あ、消えた。消えました。両方ない。何が消えたんですか？電車が参りますってやつ。あれ消えた？あー、待って、あれ作動してるやん、あれ。あれも試験テストやってんの？めちゃめちゃガチ。あれもね、やってんのレアじゃないの？うわ、あっちもなってる。てか、あっちもなってるんだけど。ああ、そう。ああ、ごめんなさい。向こうのテストも試験もう少しで遮断が上がりますので、お待ちください。あ、こっちは終わっちゃった。あ、お父さん、さっきちょっと面白いこと起きたよ。あ、じゃあすみません。こちらちょっと社長先に失礼します。お疲れ様です。
俺が帰ってくるときには何人残ってるかな。やつがいやでも多分5時前ぐらいになってなったよな。これでもやつが来る前。それでも現実的なラインは多分45。結構聞いた。マジでいい。やつがガチだ。いや別にいいよ。やつがマジでマジだから。水あげればいいよ。お父さん帰る。帰らない。一番今興奮してるんです答えの方向間違えた。そんなことある？ヒヤリハットいいね。いやもうあれはいい施設ですよ。いいし、重大施設だよ。あだって石越にいるの逆走。別に何もやることねえもんな。でももうでもあれはおっぱずしますよね。いらねえ。じゃあ何て書いてます？わかんない。まあ多分5時前ぐらいからかな。多分どうしようかな。帰る気もないけど帰らない気もないけど、さすがに今家に電話しても誰も出ないし。あ、お疲れ様。お気をつけて。はい。朝もしよかったら。あはい。行けたらじゃあちょっと行きますんで。はい。じゃあ寝ない方が安心寝ない方が安心。だけど俺明日テストなんだよな。明日？もう明日。明日か。もう今25分。あれあんな力入れてるの。高校のもう大変だね。結局踏切の仕組み分かって分からずか。多分93 SLPR 落としてやってる。どこ？ああここっすか。じゃないそこはどうかして93 SLPR かまして落下して自動的に単音リレーの方を落とせば自動リレーは落下せずに台線の接近の余分が出るから、そういったバックアップ通せば93 VR のR0から R5 がわかんねえ。分かんねえ。であっち側もそう98か98まで設定やろうとしてば98 VR の SRPR って何ですか？ SLPR っていうのはチンってまあ当たりにかけとかしゃべっていいつくものじゃない。いや冗談の時浸通は沼は深いのでやめた方がいいな。浸通は沼深いからやめた方がいい。やめた方がいい。マジでマジで帰ってくる。帰れながら。いやもう突っ込んでるようなもんだけどな。ちょっと充電したい。退職しよう。何パクってんだ。怒られちゃう。めっちゃ電話来てね、誰か。山ような明るくかかんないか。またキッズおらんくなったな。まあいいよ。確かにつまんねえ。キッズっていうか一人だからヒットなんだよね。きっと。でも今寝たら確実に寝坊しますからね。それはそう。多分朝起きたら明るくなってる気がする。そうこの後あれなんだよ。13時から鉄道模型2点会あるからさ。何ですか？乱入したい。来んな。え？定員いっぱいまで。あ、悲しい。何ですか？いやこの後模型の運転会やるからまた仮眠して運転ってね一番やばいやつよ。やばいやつ。まずいな。いいな。しかも今回あれをリーダーだった俺が寝坊したら誰も入る。悲しいな。いやそこでちゃんとやってくれるのが。それはそう。あら、コードがないかもしれない。アンドロイド？いや、iPhone。だね。
あんましなってなかなか見られるもんじゃないのにね。あれマジか電力だけあるという悲しいな。この時間に空いてる店もほぼないし全然帰った方がいいした僕まだ乗れないですよ若いってくるよ。若い人、羨ましいもう。いいな。10代に戻りたい。あの頃が一番逃げ玉取ってた。あの頃が一番逃げ玉取ってた。逃げ玉取ってた。2014年、15年頃が一番逃げ玉取ってたもんある。16年、17年ぐらいが一番だった。下にしてもうダメだ、老害だ。もうダメだ。もはやもうダメだ。もうダメだ。最近の逃げ玉何もわからん。もう嫌だ。取るのがそこでね。そこで。いや顔見づらいし。もう最近は7000が神っていうような。まずいな。でも7000しか勝たん。確かに疲れてる時の7000はもう優勝もマジで1000はダメほんと。まずいの。70がいた頃は79カーストが早くしないと1000か1500か7000か70がなってもなまずいね。なんだよやっぱ周りやっぱいいに借りるマジでテレビのマイク今ダメ品川個人的に切ったんだ。下が悪いな個人的にはなるほどね一目のやつやってましたよねはい、石松のやつ。あ、どこからゲームね今回のやつかいやまあおかしいでもあれ品川町ですそれはそう多分本だけどでもあれ玉川線で品川って走ってるだからね、大田区の皆様には愛してほしいなそうちゃんと一応ちゃんと考えてくれてる優しい優しい。ちゃんと考えて。分かってる品川の品川が大田区に買収されるか、大田区に品川に買収されるか。大田区はもう一度たまったく思う絶対大森区呼ばす。浜田区がなんか名前が強そう昔大森区って最近見ねえから元気にしてんのかな人もかれこれ5、6年ぐらい見て8年ぐらい見てないまだ自分のこのアカウントじゃなかった頃はいや、年を取るって怖い。怖いね怖いねああちょっと頑張ってるな仏教はどうするあーでもああいうやつが将来大切から定期して。ああいうやつがそのうち10年後くらいでテラプテンのコピーもでさ、よくわかんないとか3回目で楽ですよさあ、くくんさあ。コミケあるある。新刊落としたんだったらまだわかる。新刊落としてなくて。テラモンはいいんだよ、テラモンは物理的にじゃなくて中身を薄くてどうする中身が薄くて、かつペラボンで金を取るっていう。さあ無敗でいいよ無敗が一番。やっぱり内容の信憑性でしょああ、確かに。まあ、うちのサークルもね、ラッピング内容は濃くしてあるんで。じゃあもう内容をコピーしてる内容一番濃い。マジでケータマン会話に負けないし
いやメカマ兄貴しか勝たん正直。あの人は戦記です住み分けはできるあなんでねと俺東京島にいねえからそう東京島にいない。そう信号通信する田島にいるからまああれなんで東急の本会に来ようとしてくる人がいねえからあれは結構まあ俺の頃でも俺の時コミケったらコミケです。あのコミケ。コミックマーケット夏バテも意外と売れるからな。需要が高い。そういうの運用ドッポンが面白いんでやああ。そう。やってせー。ラッピングか運用かどっちかです。まああとはあれ車両本になるよね車両もあまり見なくないですか山手って。神経列電車としてはあるよね神経列だけですか。あれ233データファイルが強かった神経列研究所知らねえなそれ。前々回ぐらいのやつ233データファイル来て200ページぐらいいっぱい来て出してよ俺もダメだよ俺のこの間の車両もなってんじゃん28ページいいなって。 28ページうわうわ。何についてか。大体何度も車両仕込み我々はあ、こっちの方も順調お父さん。おはようございます。こんばんちこっちも順調ですな。は。こんばんちは。こんにちはーって言えば何言ってるか分かんないからこんにちはーってあとはもしくはお疲れ様ですあれーって。おはようございますどうも一日ご安全によしよしどうも一日お疲れ様よしってごめんなさい足元に注意する。よしよし。自分でやるの。事業所によるけど安全検証安全箇所昭和ありますうちの会社安全に関わる行動系なんでああそれだわ月目で朝礼で朝礼な。手をはしましょうって事業所にはいやうちのグループは安全に関する基本方針。万年は最大の使命である作業のサービス。すごくある。弊社。もうすぐ3時。あれ並び線だよね。並び線。そうです彼のいや並び線なのかな。い
警報器の設置作業はまだ始まってないようだね。じゃあ帰ろう。帰ります。もう開いてたよ。あ、開いてた、入れないけど、まあ大岩消えてた。あれ、同棲よ。同棲は私出しなきゃいけなかったか。まあ、あれ、打ち合わせの役所。ああ、僕の娘だからしょうがないです。あ、あそこに立てちゃうんだ。牛見えなさそうだけど。あそこに、白い。あ、危なくないですか？入線するとき見えなくないですか？いやまあそれは別にいいですよ。戸越銀座もあんな感じだったもんね。まあ仮工事なんてこんなもんで、大体来月ぐらいには新しいのができてる。待ってる。あれ、踏切も取りますかね。本当に酔ってるですか。万が一の時にはショックかなきゃいかんけどな。でもやっぱもうちょっと変に触りたくない。よし。飽きる？ 重いっすね。またいだから見えた。同じ相手だし。社会科見学から間違いでもね、お疲れ様です。やっぱり夜勤っていうのをするために働いたことですバイトはした方がいい。か？しなくてもやめろ。それはばっかり見たからもっと上手じゃない。ま
かしてないです。皆さんにほぼゼロの春休みほぼゼロ。やばいです台も反射して見えたのが7000メートル回転してかなり少々高いな。そう光ります飛行機しまった
鎌倉のトレインテラスみたいな毎年あれのシールがあそこに行ってひたすらうるさいって触った後に前回ってこうやってどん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 って並んで今からブレーキコントレーション始めますって生だってありがとうございますって4段よし2段よし止めますよしよし長段よしできたさよしってやってひどいよあれは本当に見てまして以上から別になんか天川からだったかなんか忘れたけど普通の前の客が5分ぐらいでやって一番最後のとこまで時間余裕ありますって言ったらありますって言ったから15分ぐらいやば動作試験終わった後にいきなり運転席を離席してまだ本来だったらシミュレーターが始まってないと認識するはずなのにあれ一回も運転席だったと思ったら突然4人がバッと一番に移動してこられて報告しますからガチが一斉ガチだマジでガチ変わらずよし今何が取れたの？いやでもうちの弊社の人たちで旅行行くと必ず他の会社乗ってんのにうわめっちゃアリンコいるうわモンスターこぼした誰かうわむしゃむしゃいるじゃんやったそうだこん中入ってたらマジで嫌なんだよ冷房すごいなんかこのモンスターにアリが群がるのも時間の問題説がワンちゃんそれはそれで顔と違いはサンライズ瀬戸際か瀬戸際しっかり瀬戸際つけしサンライズ瀬戸のしっかり渓谷通りに届けるまで逆に延長しか乗っても下りああ九州来てモモリ来てナイキ乗ってみたい指にショックちょっといやマジわかんない今日からの分が分かんない今日からN2000の運動しようって言ったらします日によって車両も変わりますからね一番やりにくいもん
床に寝っ転がんのはあかんよ。だけど一度線路の上でやってみたかったんだ。なんか特に何もないから曇っているよ。寝るしかないですよ。あ、起きてるんですか？多分寝たら逆に夜寝れなくなるんですね。だからずっと起きてる。なんかどうしよっかな。コンデンタでも行ってみようか川崎公園はな。定期券内で。たまにいる。たまに行く。強いて言うなら217の総数をそろそろしてでもとか200キロ見せてる。いやマジで131押せる。かわいい。怖い。131マジであれ押せる。めっちゃかわいいの。一目惚れしたプレスリリースの時点で実写でできてプレスリリースあもう最高って感じ。本当あれ131はいける。あれかわいい。受け入れたら12年か12も買う。怖いな。かあれマジでラスあれマジで全社買いたいでしょ。あれ本当131可愛くないあれ。最高本当。前がドットに早くもう営業開始してよマジで本当に押せる可愛いっす。まだ209主義だな。209、2000好きなんだから。実際それはそう、それはそう。それはそう。それはさ、200件の2000はいいんだけど、いや、それを差し置いて、131はマジで押せる。かわいい、マジで。差し置いちゃったね。 200、200、2000いいんだよ、マジで本当に。ぶっちゃけ建国戦の時よりもあっちの本当の方が好き。まずいな。まあ、ゼロよりも2000の方が好き。マジで建国の200は500しかかからない。いやマジ209だったらゼロしかない。あれは500ですよ、やっぱ。あもう戦争だ戦争。いや、もう裏80代なので。まずいな。まあ、500なんで。1000はやっぱ173と152しか勝たない。1000はね、いや、なんでもいいや。それ8ってどうなんですか？取ったあ、209の1000ね。あ、そうそうそう209の1000はな、マジで通あ学がてら横にコーナー踏切の遮断棒のやつ。まさに手伝ってんじゃない。まじ常磐線通学だとあそこで見てたはず。だから隣の線路走ってなと思ったらすれ違う場所がマジで柏とかじゃなくて神田とかになってた。いや、いや確かに青い帯の電車の隣を走ってるけど橋本線と常磐線だとえらい違う。えらい違う。そう二元通学の時がちょうどあれなんで99系が登ってくる時だから必ず通知は。あ、209取りに行こうかな。あ、待って、体力が残ってる。今やっぱ3500。スコアは3100しか勝たん。231の3000って回るけど3500です。怖いな。ブラックスなんだよね。今ね今日200が来た。おかしいですね。2000はもともとゼロなんだけどね。いや川マジで6連4連でもいいけど。いやマジ10連しか勝たん。10連ってあれですね、外干しなし走ってあー6そっち足す4。貫通で。C6、C4 みたいな。俺貫通 C4、C4 でもいけるよ。うちもね。だったら C6、C4 の方が好き。 C6、C4。やっぱ10連。いや10連しか勝たん。あれだよね、大原から登ってきてさ、石戸部屋でさ、4連ですけど、おー、10連。それしか勝たん。いや、まあ姉が先ちゃってる。姉が先ちゃってる点かな。あれ、アリが消えてないないです。あれ、青空ボーイは青空ボーイだ。いや、普通に左に。今、上りでしょ。折り返しになる。まずちょっと踏切で入れ替えしたの。踏切で。やべえ。たまたま。でも今134です。